貨物線から貨物列車発車いたします。ご注意ください。まもなく2番線には12本発上関川の別府電車が茨城に停車します。足元番号3番、4番の白いカードでしてお待ちください。2番線には12本発茨城に停車します。ご注意ください。足元番号3番、4番の白いカードでしてお待ちください。4番線貨物列車が通過します。貨物列車にご注意ください。まもなく4番線は貨物列車が通過します。貨物列車にご注意ください。